何か特別に食べたいなってものありますか？想吃的就是现在日本超级夯的珍珠。日本で今行列になってるみたいなんですが、並びますか？还没有排队过。今回お仕事以外にどこか行って行ったりすることはできますか？時間の限り。虽然时间上有点困难，可是还蛮想去一下夜市的。今回朝ファンミーティングを行って何か印象に残っていることはありますか？印象非常深刻，就是在白天的见面会当中，大家一起看《午夜零时的吻》的一个预告片，然后大家都很嗨，然后都会非常开心。そのゼロキスの中で、例えばいくつかのシーンやセリフがちょっと恥ずかしいな、照れくさいなという部分があるんですが、何か印象的なことを教えてください。やっぱりでも鼻をかじるシーンがすごく印象的なシーンになったので、その流れでキスの予約完了というセリフがなかなかパンチの効いたセリフだなと、うまく理解できます。那现在回顾之后，其实觉得剧中当然印象最深刻就是要咬女主角鼻子的那个影像。那除此之外呢，那个画面之后，然后又说了一句已经约定好亲吻的时间了，再加上这句旁白，他整个人觉得哇，真是不可思议。普段女の子を口説いてみたり、そういう仕草はありますか？例えば、もし女の子を口説くとしたら、どういった仕草、それかどういった言葉を。不管如何，他一定不会去跟女生讲说我已经预定好亲吻的时间了，这是很确定的事情。今までに何かロマンチックなことをやってみたことはありますか？他蛮喜欢礼物的，他很喜欢送别人礼物的感觉，就有点像 surprise 的一种感觉。一番 surprise だった思い出をこの贈り物で。王子様役を演じたことがありまして、あなたの心の中での王子様はどのようなイメージがありますか？王子様と言ったら、でも上品で多分お金があるんだろう。真的应该很有气质，然后很有钱。自分は王子にふさわしいです。
觉得应该不至于到那样子，他觉得自己应该是蛮正常的这样。然后我们问一下活动的一些内容哦。这次呢，因为是参与时尚跟这个 reading show 的部分嘛，那我们问问你阅读的部分，好像有几本清单，对不对？资读清单是不是可以跟大家推荐一下你喜欢看的小说也好，书籍也好？今回の reading show でその本のブックリストをご用意していただいたんですが、何冊かご紹介していただけますか？まあでも僕が持っている、まあ、ミステリー小説は映画化もされていて、すごく面白くて、でも映画の描かれ方とやっぱりこう小説の描き方とやっぱ違っていて、その描き方がまたとても斬新で面白いので、すごく好きだと思います。像是告白这一本他非常的喜欢，他是有点点这个悬疑小说的部分嘛，只是他也有真人版，就是电影版的部分。那他当然也提到，就是小说的呈现跟电影的呈现当然有一些不一样，只是他都觉得很有趣的心态去看这些作品。あとは自分が出演した作品の漫画だったりとか、あと他に自分の全マガジンっていう雑誌は僕が個人的にずっとこう定期購読してる雑誌だったりとか、そういうのを選び入れさせてもらいました。然后呢，还有就是他自己演出的作品的一些原作漫画啊等等，还有一个叫 Zen Magazine 的杂志，是他会定期去来阅读的。谢谢，以上谢谢，ありがとうございました。